てて、いいくべきって突然何を言い出すのジゼルはダークファルスのよりしになる能力を持つ人間です。万が一、ジゼルが敵の手に渡ったらダークファルスの復活に使われるでしょう。そのリスクを避けるためです。ジゼルはここに残るべきです。 そうですでもジゼルの気持ちを考えるとそれにキャンシードのことを知っているのはジゼルだけだジゼルを連れていくのは現地での戦いを有利に進めるためにも必要じゃないかジゼルが行くメリットとリスクを比較するとリスクの方が高いのは明らかです。 戦士さん、あなたに決めてほしい私が行くべきかどうかを戦士さん私はあなたと一緒に行ってもいい戦士さんありがとう 私ずっと忘れないよニュー私を戦士さんと一緒に行かせて私は戦士さんに殺してもらうためにキャンシードから逃げてきた 今は戦士さんと一緒に戦いたい戦士さんと一緒に歩いていきたい私のわがままだって分かってるだからもし私が捕まりそうになったら戦士さんその時は迷わず私を殺して。 私の命は戦士さんに託すこれでどうかなあなたが命を差し出すのであれば同行させるメリットがリスクを上回るでしょうただしこの転送装置に入ったらあなたの命はマスターの手のうちにあることを覚悟してください。 分、うん、かった結論は出たようだねでは行こうキャンシードの地へダークファルスを倒すために白陽騎士団転送装置を通りキャンシードへと進撃します さらに、星の祝福をとっておき、行きますよフルの一回はよそんな <laughs> 準備バッチリだよサジタリアの誇りにかけて盛り上がってますか光の剣、占く。

この想い、あったを込めたこの歌で。すみま<ー>せみんな大丈夫？怪我はない？ が、キャンシード広告の首都プレセペか霧…なのかな街が煙って見えるね。霧と工場の梅煙が混じってプレセペはいつもこんな天気なの。街の中央に見えるのがキャンシードの王宮街の 遠くにうっすらと見えるのがたぶんケンペルが言ってた塔のことだと思うもしプレセペへ着いて塔を目指すとよいらしい確かにそう言ってたわね一体。 そこに何があるのかしら私の予想だけど捕まったゾディアートがいるんじゃないかと思うなぜならプレセペには4本の塔があるのゾディアートの数と一致してるよねなるほど塔を目指せというのはそういう意味なのね 改めてこのプレセペで僕たちがなすべきことを整理しよう一つはダークパルス復活を阻止することもう一つはリンジーの救出僕たち白鷹騎士団は一つ目の目標のため塔へと向かうことにするわかったそれじゃあ私と戦士さんとミラベルは。 リンジーを助けに行くねあわ分かったジゼル当へはどうやって行けばいいこのプレセペの地下にはかつて行道に使われた地下道があるのそこを通れば町を警護する兵士に見つからずに移動できるよ。 なるほど、どしかかうよし分かったジゼルたちはどうするのケンペルが立ち去る前に気になることを言ってたのそれにジゼルさんもグズグズしていたらリンジーさんは処刑されてしまいますよ 行動を共にしたことで処罰されるのかもしれないそんなどうやってリンジを救出するのキャンシードでは刑罰や処刑は町の中で公開形式で行われることがあるのだから公開処刑場としても使われる町の広場に行ってみようと思う 分かった気をつけてねうんステラたちも成功を祈ってるよ